皆さん、こんにちは。今回は、日本の芸能界に多大な影響を与え続けているマルチタレントの所ジョージさんについて深掘りしていきたいと思います。かつてはシンガーソングコメディアンを自称し、ミュージシャン、コメディアンとして芸能界に入りました。その後、日本を代表するタレントとして複数の冠番組を持つようになります。20代どころか30代ですら、小さな頃から所ジョージさんを知っているという人も多いのではないでしょうか。所ジョージさんは1955年7月26日生まれ、東京都出身の68歳、シンガーソングコメディアンを自称し、歌手、コメディアン、タレント、司会者、俳優、声優、ラジオパーソナリティ、作家、コピーライター、発明家、ゲームクリエイター、YouTuber、漫画家など、実に多彩な肩書きを持つ芸能人です。その活動は40年近くに及び、今なお第一線で活躍し続けています。それのほとんどが趣味の延長であるというのも驚きです。今回は、そんな所ジョージさんに関する様々なエピソードを集めてみました。あるタレントが芸能界を引退したのは、所ジョージさんが原因だというのですが、それは本当なのでしょうか。詳しく見ていきましょう。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。所ジョージさんが2024年5月27日までに更新されたスピードワゴン井戸田潤の YouTube チャンネル、ハンバーグ師匠チャンネルにゲスト出演しました。その番組内で2010年に熱中症で病院に運ばれた時を振り返りました。井戸田潤さんが所ジョージさんの世田谷ベースを訪問してトークを展開したこの時の動画、その中でスタッフが出してくれたコップの水をいっぱい飲んだ井戸田潤さんは、うま、何この水と驚くと、水の正体は経口補水液の OS-1 でした。それを見て所ジョージさんは、いいコメントだねと褒めた上で、俺は畑やっているけどもう倒れたくないから30分ごとに OS-1 を飲むもんねと話して、2010年8月に軽い熱中症で病院に運ばれたことを振り返りました。当時、帽子をかぶり長袖シャツを着て1時間ほど草むしりをしていて気分が悪くなったのだそうです。昭和芸能。しかし家族も実家に帰っていたため、誰もいなくて、持っていた携帯のボタンを押そうとしたそうですが、脱水症状でうまくボタンが押せなかったのだそうです。どうにか世田谷ベースの階段を上り、事務所の電話でご自身が119番に連絡したそうです。しかしなかなか救急車が来ないため、近所の人に助けを求めて再び救急車を呼んでもらったといいます。すると所ジョージさんが呼んだ救急車と近所の人が呼んだ救急車の同時に2台来てしまうというアクシデントも起こっていたと明かしました。その後、無事に救急車に乗って、病院で点滴を打ってもらって無事に回復できたといいます。裸足だったし、本当に死にそうだったと回想しました。そして、本当はいい話なんだよと、熱中症の原因となった草むしりには大物芸能人にいいものを渡したいという思いからだったと告白しました。この年、ビートたけしが世田谷ベースを訪れた際にトマトの苗を畑に植えてくれたというのです。所ジョージさんは綺麗な状態でトマトを収穫したいという気持ちから、トマトの栽培には全力になりすぎて熱中症になってしまったと述べていました。所ジョージさんは、泣けるだろうとリアクションを求めたのですが、井戸田潤さんは、泣けるほどの話ではと冷静に返していました。所ジョージさんは、大概は泣くんだけどなと笑ってこの話題を締めています。そんな所ジョージさんは、芸能界で活躍し始めて40数年が経ちました。芸能界の大御所となった所ジョージさん、こちらも大御所であるビートたけしさんと好感度を比べた時、所ジョージさんは良かれ、ビートたけしさん嫌われる傾向にあります。一体2人の大御所は何がどう違うのでしょうか。2023年6月発売されたダパンプの新曲「サンライズ・ムーン宇宙に行こう」は、思わず踊りたくなるスピード感あるポップスで、オリコン週間ランキングではベスト10入りとなりました。なんと作詞作曲は所ジョージさんです。間もなく70歳の立派なじいさんだとご本人は述べていますが、やることは若いと言えます。
2023年の春まで全ての民放キー局と NHK にレギュラー番組を持っていました。比べるわけではないですが、業界では凋落著しいと噂のビートたけしさんに比べて、その人気と活躍ぶりは際立っています。ところジョージさんの魅力は何と言っても衰えない好奇心でしょう。それは各番組で遺憾なく発揮されています。所さんの目が点ではもの、ポツンと一軒家や1億人の大質問、笑ってこらえてでは人、所さん事件ですよでは世の中の出来事、所さんの学校では教えてくれないそこんところでは雑学と、何でも知りたがり素直に面白がる姿勢が見て取れます。新しい発見があるとはしゃぎ、見ている方も楽しくなるというのが所ジョージさんの芸なのだと思われます。そんな時の所ジョージさんの感想やコメントはみんなを納得させることがあることから、こんなことも起こります。昭和芸能、所さんお届け物です。で、山梨の人気土産義郷信玄餅を食べる時にきな粉や黒蜜がこぼれて、めんどくさいじゃんと一言漏らしたところ、メーカーはたちまち黒蜜ときな粉を中に閉じ込めた新作の信玄餅を開発し、スタジオに届け、その後商品化を進めていきました。そして所ジョージさんの魅力のもう一つは、軽妙で肩肘張らないいい加減さだとされています。その軽さには達観があるのです。自分は愚かで愚かにもつかない人間だと思っていれば笑えるのね。もっと言うと、人はそもそも愚かだと思えばいい。俺のやっていることなんて、失敗って言えば全部失敗だし、成功だと思えば全部成功だよねと言ってのけます。所ジョージさんが番組で決して偉そうにしないのは、自分は特に才能があるわけではないが、みんなと一緒に騒ぐのは上手と思っているからでしょう。同じ大御所でも、ついつい分かったようなことを口走って周りを凍りつかせるビートたけしさんとは心当たりが違うと言います。所ジョージさんと同じ東京成城に住んでいて近所付き合いしていたノーベル賞作家の大江健三郎氏は、所さんの世田谷ベースを欠かさず見ていて、所ジョージさんはインディペンデントで芸風がすっきりしていて嫌味がないので、家族みんなでファンですと語っていたほど大ファンだったそうです。テレビ情報誌の編集デスクもこう述べています。所さんのような仕事は遊び、遊びが仕事というライフスタイルはサラリーマンの憧れですが、新型コロナ禍でリモートワークが広がり、食住だけでなく遊びも近接して、所さんの真似事が少しできるようになっています。彼の遊びの紹介や好奇心を刺激する番組は参考書としてしばらく続きそうですねと語っていました。さて、そんな温厚な所ジョージさんもかつてあるタレントに苦言を呈したことがあり、結果的には芸能界引退にまで追い込んでしまったことがあったと言われています。そのタレントが清水圭さんです。お笑いタレントや俳優として活動してきた清水圭さんがブログ閉鎖を突如宣言しました。地味に静かに人生を過ごしていこうと決めましたと芸能界引退を示唆しました。ネット上で事実上の芸能界引退とささやかれています。清水圭さんは2007年4月の初回からレギュラー出演していた BS フジで放送されていた所さんの世田谷ベースを2013年に降板しています。またその経緯についてブログで、普通は仕事を受ける際マネージャーが最初に裏かぶりを確認するんやけど、その当たり前の作業を怠ったらしいと説明し、所ジョージさんは二人でやっている番組なのにと激怒したと伝えられています。思い入れのあった番組だっただけに厳しい態度で臨んだのでしょう。いかがだったでしょうか。今回は所ジョージさんにまつわるエピソードを集め深掘りしてきました。所ジョージさんといえば、遊びに対するお金の使い方が尋常ではないことは有名です。特にバイクのコレクションは相当なものであり、特に世田谷ベースと言われる場所に自分専用のバイクをたくさん持ち合わせています。ちなみに所ジョージさんは
趣味にお金をじゃんじゃん使う傾向があるようで、この世田谷ベースだけでもバイクコレクションのみならず、ランボルギーニのような車からフィギュア、モデルガンに模型まで幅広く展示されています。それが原因で番組を一つ作ってしまうのですから、仕事は遊び、遊びは仕事をまさに体現されています。オンとオフをしっかり使い分けているからこそ、今でも芸能界の第一線で活躍しているのかもしれません。ところジョージさんの魅力は、年齢を重ねても衰えることがありません。好奇心と探求心、そして人々を楽しませる才能を持ち続けるところジョージさんから、今後もたくさんの発信があることを期待しています。皆さんはところジョージさんのどんなところに魅力を感じますか？思い出深い番組やエピソード、印象に残っている言葉など、ぜひコメント欄で教えてください。またこの動画が面白かったと思っていただけたら、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。次回の動画もお楽しみに。